なんていうか一回脱皮したと思うんですけどね、前回撮った時から色が濃くなったような気がしますね。雰囲気変わったな。模様の黒い面積が増えたような気がしますね。うん。今回は割とうまくいったな。追加でね、あとレッドロッジを与えて以上です。こんな感じでね、日がない一日過ごしてます。オスの方なんかプレーリードッグみたいになってます鼻からひょっこり顔出したみたいな。後ろ足でね、穴というかくぼみを作って、そこに落ち着いてますね。